はい、どうも、そらです。ということで、今回はサイヤパ使って PVP やっていきたいと思います。サイヤパなんですけどね、今ね、復活悟空が出てくれたおかげで、新たなね、受け枠ができたということで、このパーティーも若干、若干なのかわかんないんですけど、かなりね、強化された部類なのかなーなんていうふうにも思うので、実際ね、バカ野郎の枠にこいつを入れて実験をしていきたいと思います。で、こいつ自身のアビリティが一応ね、神の木と、サイヤ人の、打者棒上げなんですよね。なので一応、耐久上げみたいにはなります。一応ね、サイヤパにちゃんと絡みありますよという部分ですね。で、こいつ入れると何が起こるかというと、バカ野郎がいなくなった分、火力はまず下がります。で、バカ野郎自身も一応ね、火力要因だったところが抜けるので、そこもね、ちょっとね、攻めっ気が若干なくなります。ただね、こいつがいると、基本的にまたな絶対選出で、救出をね、裏に控えさせておく。で、他のキャラクターたちがめちゃめちゃ防御力高いので、耐えながらね、ライジングを打たせないみたいなのが、すごくね、強かったパーティーだと思うんですけど、それがね、より強固になります。こいつは2体選出することで、もうね、相手ね、直当てでもない限り、ライジング打てないよね、みたいな状況が作れたりします。で、こいつら2体で出さなくても、例えばマタナ出すときは、横並びの色相性のいい上の、赤、緑、紫出したりとか、赤、緑、黄色出したりとか、そんな感じで使ったりとかすると思うんですけど、青を出したいな、で、緑がそんな強くないな、みたいな選出に関して、このね、復活悟空を入れてあげて、マタナをね、出さないってパターンでも、しっかりライジングのケアができる。マタナがいるときと同じような感じで、裏に控えさせておいて、受けれるみたいなところが作れるので、そこはね、すごく優秀かなと思います。で、加えて、こいつね、一応防御上げで、全員で、マタナと、ワンベジと復活悟空で、耐久、打者棒、しっかり上げてくれて、ラディッツでもさらに HP 上げてみたいになってるので、むちゃくちゃ硬くなりました。余計に硬くなってね、落としづらいパーティーになったかと思います。ということでね、そのパーティーが実際ね、バカ野郎方と比べてどんな感じなのかっていうのをお見せできたらと思いますので、早速試合の方に移りたいと思います。よければチャンネル登録、グッドボタンもぜひよろしくお願いします。それではどうぞ。はい、1戦目当たりました。1戦目は合体ですね。ということで、このね、ゴジブルがいるパターンとかね、その特殊、カバチェン無効みたいなのがついてるキャラに対してもまたなってね、無力だったので、そこもね、復活悟空入ってくれたおかげですごい戦いやすくなるんですよね。ということで、今回はね、せっかくなので2体とも出してみますかっていう感じでいきたいと思います。はい、ということで対戦よろしくお願いします。お相手は赤なしで、スーパーベジットが来ますねという感じで、最初大キャン振られて、近接からしっかり回避見されましたね。で、マタナが痛いしちゃうので、ここは復活極へ取り続けましょうですね。お相手ケフラ来てないのはまあいいですね。でもケフラ来てもね、こっちね、スリー極でしっかり落とせるんでねっていう感じなので、まあセンス別にね、お相手も変ということはないかなと思います。で、とりあえずここはそこそこ殴られて、さすがはね、サイヤパですよね。そんな受けてないですね。で、ここね、相手跳ねるかなと思って特殊打ち込んでみたら、相手もクルクルしてて入りましたね。っていう感じで、とりあえず繋げてって、ここまでと。今、必殺打ってもよかったですね。で、これ止めたら、相手大キャンにこれ絶対合うので、打っちゃうと。範囲特殊マジで強い。これちょっとね、強すぎますね。で、とりあえず、はい、パンと。デッドガンと。残念ながら相手気力回復速度ダウンがつきませんね。で、このとりあえずキャラチェンしてタックル見ながら下がってきませんと。で、単発も釣れません。で、ここで最速取れたのにとりあえず殴ってって、相手唾液カバチェン2体いるので、射撃から入ったら応援できましたね。で、ここで相手一応ゴジブルを戻せというカウントになってるんですけど、持ってこなかったので、究極の方を打っちゃいます。ワンチャンね、ゴジブル気絶すればいいかなみたいな感覚で打ってます。マタナ出してもね、別にそんな繋がらない上にね、お祈りされるのは結果一緒なんだよっていう感じで、そうすると消えすると。いや、すごいパーティーだな、本当に、サイヤパン。っていう感じで、とりあえず殴ってって、もう一発殴って、大気カバチェンまだ来ないんでね、とりあえずね、大気から消化しちゃいましょうですね。で、ここでベジブル来るんですけど、とりあえずね、繋げちゃって、ライジング溜まってるので、これは射撃まで消化して撃っちゃいますよですね。いいですね、マタナをね、表にも出しやすいんですよ。マタナを表に出すとね、救出できなくなったりするってね。ライジング普通に救出まだ使ってないのに受けちゃうやんっていうね、事故がたまに起きてたりしたパーティーなんですけど、復活悟空がいるおかげでね、マタナをね、表に出せるっていうのも、この2体戦士の強みですね。本当にそれ優秀。はい、ということで、ベジブラ落ちと。いいねー。マタナもね、こう中盤になってくるとね、火力だいぶ出るんでね、こうやって表に出せるっていうのは本当助かりますね。なので、即圧はしっかり止められ。で、とりあえず、大キャンにこれ合わせようと思ったら、遠距離大気入っちゃいましたね。
まあ、ただ全然ね復活極意るんで何も怖くないですよですね。でこれちょっとなんか重たくなって気がついたら跳ねて見られると、うん、でライジングああこれ受けちゃったなと思ったんですけどこれ究極だったんです。救いでしたね。サクッとドンと、うん、多分ね落ちるかなと思って打たれたのかなと思うんですけどさすがの最やばいですね。でここね特殊と噛み合っちゃって受けると。でこれダギキャン振ったタイミングでびっくり見られて相手、うん、ライジング打ってくれたんでこれは受けないと。これラッキーでしたね。これは単純にラッキーですね。でとりあえず打撃からつなげてって、うん、あとは特殊に殴りながら相手チェンジ来たらまあチェンジしてもいいかなぐらいの感じでやってます。うん。でとりあえず最後まで打てたのでまあ一旦いなしてでまたなチェンジのメインですね。で相手接近してきてるのでこれもう一回いなそうですね。うん。でいなして相手のタックルの方を見ながら下がってますね。うん。でまたね遠距離待機突っ込まれるかなと思ったので慎重に行って、うん、でここ相手結構近接から回避にしてくるのでさっきまでとのタイミングにしっかり合わせて回避したら避けれましたみたいな感じですね。でとりあえず確実に、うん、ゴジブル落としちゃおうと思って落としちゃいました。で相手最後、うん、とスーパービジターなんですけどぶっ破したら入ってくれたね。繋げてであとはもう火力出るんで3悟空チェンジではい繋げて終わりということでね。まあ強いほんと強いこのパーティーということで対戦ありがとうございました。はい、2戦目でございます。2戦目は人造ですね。で、お相手多分左3体来るかな。まあ、最悪あの21号が代わりの緑枠で来るかなと思うんですけど、まあ、色合い書取れるところ行きましょう。マタナはね、出さずに、今回は復活悟空のタイプで行きたいと思います。はい、ということで、対戦よろしくお願いします。お相手は、まあ、予想通りですね、という感じで。色合い書バッチリ取れてるので、しっかりね、そこを繋げながら行きたいな、繋げながら、交代しながら行きたいな、みたいな感じですね。タックルが何回も入るんですけど、残念ながら繋げれませんよっていう悲しい感じですね。ヒット確認ちゃんとしましょうですね。うん。で、とりあえずここはもらっちゃってですね。はいはいはい。まあ、ただね、硬くなったね、サイヤパにとってはね、全然ね、18号の打撃なんてもう、5回くらいね、熱くフルコンで決められないと落ちませんよって感じですね。で、とりあえず前裏接近から、うん、回避読みと思ったんですけど、まあ、回避読みする前にね、もう相手跳ねなさそうだったんで、多分打っちゃいましたですね。うん。で、とりあえずその殴ってって、まあ、16号来ても別に火力出るんで、このまま殴ってきますよ、ですね。うん。で、ここをもう1アース引けるので、それ繋げてから究極と思ったんですけど、特殊引いちゃいましたね。うん。まあ、残念ながら下がりますと。で、様子見ながら、もう避けて、これ即アースが入ってくれましたね。はい。なので、泥足ついてる方にチェンジして殴りますよ、ですね。相手多分チェンジ来るだろうなと思ったので、合わせてます。で、とりあえず必殺まで。ドン。残念ながら気絶しないと。これ記述したら終わってましたね。で、残念、アーツ入っちゃいますよ、ですね。いや、18号怖くないわ、このパーティー。全然怖くないわ。いいですね。で、ようやく復活悟空出しますよ、ですね。はいっと。まあまあ、全然痛くないですね。うん。で、ダッシュタックル入ってくれたんで、とりあえず攻めますよ。で、相手変えてきたので、じゃあ、うんと、3悟空チェンジ。で、ここでミスります。相手のね、セルのね、なんだっけ、待機短縮もう使い切ったかななんてね、思って、そのままぶっ破してからライジングやったんですけど、これ6カウント経って、4カウント回復してるのにギリギリ返ってくるっていうね。いや、これマジでやらかしましたね。いやー、これはもったいない。うん、ちゃんとね、カウント把握しましょうですね。相手の待機短縮全然そもそも使ってないですからね。っていう感じで、もったいないライジングはとりあえずね、微妙に残ってたセルを落とすだけになってしまうと。はい。で、あとはちょっと時間稼がなきゃいけないので、ここは究極切っちゃいます。はい。で、最悪ね、避けてからのね、ライジングとかに、究極合わせてやろうみたいな感じの目的でもありますが、うん。まあ、とりあえず来なかったんでよしですね。で、チェンジして、こっちで受けますよ。うん。で、相手ライジング来たので、これはじゃあ復活獄で受けますよですね。これでお互いね、一応ね、復活キャラでね、ライジング受けたみたいな感じで、まあ、五分五分みたいな感じですね。はい、痛いよさすがに復活悟空はね、うん、18号から受けるとめちゃくちゃ痛いですよ、ですね。はいはい。ドーン。ということで、とりあえずね、ライジングはあまり打たせないまま、うん、復活悟空で受けたので、全然ね、大丈夫ですよ、ですね。で、時間稼がなきゃいけないので、様子見ながら、相手のピョンに跳ねて、特殊合わせますと。はい、特殊強いね。いや、ほんと強いな、これ。うん、とりあえず、殴って、時間稼ぎ必要なので、必殺まで。はい、ポン。
残念ながら気力回復ダウンはつかないと。ブロックですね。避けてとりあえずメインで見て、うん、でこれキャラチェーンアーツが噛み合ってくれてですね、うん、相手まだね微妙に跳ねてなかったのでキャラチェーンアーツぐらいのタイミングでハマるかななんて思ったらうまいこと入ってくれましたねっていう感じで落ちと。これ下がりながら必殺構えて必殺ドンと。いい火力さすがでこう即圧がドカバキになりますが、ドカバキ今日は調子良かったので高い数字出ますよで勝ちと。いいですね。でとりあえずこれ大気突っ込みますと。そういえばあのドカバキの後の、うん、と全身で圧つながらなくなってましたけどそれ治ったんですね。うん、不具合修正来てましたね。でこう免疫で4ダメ積んでとりあえず究極前ですね。はいと。でもう1枚必殺引いてあるのでこの必殺はしっかりかぶせようですね。うん、かぶせたらもう18号落ちるんでね。はい、という感じで。単発投げられ。うん、ここは合わず。で、特殊で単発ケアするもっていう感じでメインで見られたんですけど、相手多分単発入力されてたんで入ってくれて、これで落ちですね。はいと。で、あと微妙に残ったセルだけなので、これはね、適当にね、復活悟空、うん、出てもらいましょうって感じですね。で、ここで射撃が入って対戦ありがとうございましたと。いや、人造相手めちゃくちゃ戦いやすくなりましたね。はい、ラストでございます。ラストは根血ですね。ということで、まあ2体出していいかな。2体、うん、救出と復活と赤子字でいいかな。そんな感じでいきたいと思います。はい、ということで対戦よろしくお願いします。お相手は5点がいるということで、うん、今回ヘアス入ってくれましたね。ラッキーですね。で、とりあえずこれボール回収も兼ねてチェンジするんですけど、お相手、うん、未来ご飯来たのでっていう感じですね。で、ここ遅く引いてきたはず、そのままね無理やり打ってみたんですけど入ってくれましたね。で、とりあえず射撃操作しながら時間稼ぎつつっていうところで、うん、今なんか上に出てましたねうん、撮影連続でしておりましたという感じで、とりあえずここね、うん、相手、うん、とこっち場にない状態で特殊ねやってきたので、うん、一旦ね、そのままアーツ打ってみましたみたいな感じですね。多分攻めてくるだろうなと思ったんでね。で、ここは色合いと取れる方チェンジして、うん、ずらしから回避読みアーツやろうと思ったんですけど、相手の射撃とこっちの打撃噛み合ってくれましたね。うん、で、これもうね、ライジング打っちゃいます。雑。戦い方が雑。絶対ね、親子ご飯取っといた方がいいです、本当は。うん、ただね、もうなんかね、それぐらいね、多分ね、うん、やっても正直ね、勝てちゃうぐらい、この2体のね、安定感がやばいです。はい。相手のね、多分、究極とか飛んできても救出で受ければいいし、まあ、超火力のね、コンボ来ても復活ボケで受ければいいし、うん。あとはね、うん、それとなくやっていけばいいかな、みたいな感じでやってます。で、これとりあえずね、時間稼ぎながらと思ったんですけど、チェンジして。うん。で、これね、復活悟空のメインで特殊引っ張ってきたので、しっかり合わせますよ、ですね。うん。で、またなの火力の時間と。いいですね。強い。ほんと強いよ、サイヤパ。うん。で、とりあえず、ドンと。で、あと、ラス1ですね。ちょっとずらして、相手、うん。特殊打ってきたんで、こっちのメイン切って。で、前進してきてるので、とりあえず単発でいいな、そうですね。うん。これ相手すぐ回避でしたら、回避も使わせれるんでね、って感じで。うん、で、しっかり見てから必殺ぶち込んで、これ打撃アンで釣って究極と思ったんですけど、これ最速取れたんで、とりあえず究極と。うん、これね、ぶっちゃけね、他にアーツ打たなくてもね、これで落ちてレジェンダリーかななんて思ってね、やったんですけど、残念ながらさすがにそうはいきませんよと。根血硬いですね。うん。で、ここ最後避けて、アーツ入って、ありがとうございましたと。いやー、強いな。はい、お疲れ様です。いかがでしたでしょうか。いやー、強いね。うん、復活悟空何で使っても強い。いやー、ほんといいキャラだわ。これ、もうめちゃくちゃ好きです。というのもね、うんと、このパーティーって結構ね、コンボ指導するときにね、回避読みされまくってて、なかなかね、指導できませんよみたいなね、相手がうまいことね、うまくいかなかったりするんですけど、そこをね、こいつ特殊で無理やり繋げてくれたりとかもできますし、やっぱね、2体ね、ライジング受けれるキャラがいるっていうのは、すっごい戦いやすい。加えてね、ちゃんとね、防御アビがかかって全体のね、耐久も上がってるので、余計ね、このサイヤパのね、勝利戦法が使いやすいっていうのもね、いいなっていう風に感じました。ただ、あえて言うならば、青でね、火力出したいような相手が来た時に、ちょっとね、火力出せないっていうところは、少しね、やっぱバカ野郎に比べたら残念かな、みたいな部分と、あとね、ラス位置に残したいみたいなね、時もあったりするんですけど、それもね、できないなっていうのはね、若干あるかなと思いました。うん、なので、場合によっては、ダビッツの枠、これをバカ野郎にしてもいいのかなと思いました。うん、もっと言うんだったら、なんて言うんだろう。もともとバカ野郎が入ってた形で、ラディッツの枠にこの復活悟空を入れるみたいな。ラディッツも HP で耐久上げるけど、復活悟空も耐久上げるから、まあいいよね、みたいな感じでね。
そうやりながら、刀を出さない戦術だったりとか、2体でちょっとしっかりね、じっくり戦いたいような相手が来た時に、復活極優先するとか、そんな感じの戦術ができた方が僕は使いやすいのかもしれないなぁなんて感じたので、皆さんもね、ぜひちょっと参考にしてみて、試してみてくださいという感じで、今回はこれで終わりたいと思います。よければ、チャンネル登録、グッドボタン、ぜひよろしくお願いします。それではまた、次回の動画で。バイバイ。